カモンタツオのカモンカモンカモン。改めましてカモンタツオです。フェイスブックね、まあフェイスブックは罪なやつっていう歌を作ったのはもう5、6年前ですかね。当時は本当いいねしかなかったんで、なんか悲しいことでもいいねでなんか押さなあかんっていうことをまあ一応歌ったんですけれども、フェイスブックでね、あの友達承認してくださいっていう、まあこれもいろいろルール、人によってのまあ物差しがあって、ちゃんとコメントを通じて誰それの友達なんで、ぜひ承認してくださいって言うてくる人には承認するけど、ただ承認だけ言うてくる人にはせえへんとか、まあいろいろあるんですが、僕はあのカモンタツオでやってる方のフェイスブックはなんかもう結構いっぱいいっぱいになってほぼ機能してないんですが、もう一個の方は割と個人的につながって、でもフェイスブックは便利ですね。みんなでちょっと飲み会やりましょうとか言うと、ついこの間も60人規模の あの飲み会があったんですけど、もうそれを見れば一目瞭然でフェイスブックでほぼ行き渡るから、むしろフェイスブック誰が来るのかっていうのもそれ見たら分かるしね。あ、この人に会えるわとかね。で、写真なんかでももうそういうグループの中にはものすごいいいカメラ持ってて、写真撮るのが好きで得意な人っていうのがいるから、食べ物の写真から全部フェイスブックで上げてくれて共有できるし、まあ、便利やなと思って、でそんな中でまあ僕ももう一個の方のフェイスブックはまだ2000人ぐらいしか、お友達がいないんですが、承認してくださいって来るやつを割と積極的に承認すると割と喜んでくれるんですよね。まあまあまあこういう立場で昔から聞いてましたとか、あの歌好きですとか言う割には最近の最新作ヘイジョードとかですね、まあ、この間文庫本で出ました岡野のきらぼし熱中ラジオとかを読んでない人がいるので、熱中ラジオ読んでね、アルバムヘイジョードもよろしく、感想を聞かせてねっていうので玉を打ち返すわけですよ。これもう友達承認されてしまうと、これもう読まざるを得ません聞かざるを得ません。そう地道なもうポチポチ承認、知らんけども誰かの知り合いやったとかいうのが分かったりなんかするから、まあこれはなかなか面白いメディアやなと改めて思いますし、あと今は本当このラジオなんかはね、今ラジコとかで全国で聞けたりタイムフリーで聞けたりなんかする、またこれ新たな扉の向こう側に今来てますけれども、子どもたちもあんまテレビ見ずに YouTube しか、見ないとかいう話もあったり、YouTube もだからあのこの間の年明けの名古屋のライブも松浦くんという、今からもう20年前に僕の爆裂スーパーファンタジー FM ネット番組を聞いてた三重で長野というペンネームで聞いてました。 FM 三重でずっと聞いてたけども、 FM 三重のネットがなくなったんで、で仕方がないのでなんか山の上行って長野の電波を三重県で傍受をして聞いていたという、彼が今 CBC とかのまあ技術でいろいろカメラマンとかやってるんで、もう毎回この間も 6,7 人のカメラクルー連れてきてくれてやってくれるし、でここ数年のライブの模様も全部編集して YouTube にカモンタツオ公式チャンネルとして上げてくれてて、まあ非常に助かるんですがね、まあ本当 YouTube にそういうの置いとかんとね、これいつのやつやねんと、ゆけゆけ川口博士俺たちひょうきん族で歌ってるやつとか誰があげてんとか、まあ、そういうのがたまに見れんのも、まあ、面白かったりなんかしますけどね。さあそしてなんか今世の中ではカスハラいる、何でもハラスメントやな。カスハラはカスタマーハラスメント、これはまあクレーマーとかにがいろいろサービス業なんでお客さん第一じゃなければいけないという人たちから、また例えばタクシーの運転手さんね、よく最近ドライブレコーダーの映像なんかも流れたりしますが、なんかお客さんやという立場を、まあ、一応盾にして偉そうにする、電話対応の人クレーマーから潰れてまえとか、でも本当日本の今サポートセンターの電話は親切やで、本当それはもう iPhone にしてもそうやし、電化製品にしても本当に親切に教えてくれるね。これも日本ならではの文化らしいです。アメリカではなんかもう勝った段階でもうその企業の任務は終わってて、あとはお客さん好きにせえみたいなことらしいですが、ほんまに親切に教えてくれるわ。あれパソコンの操作の仕方とかでも分かってる人もおれば、僕らどっちか言ったらあんまり分かってへん部分もあるから、こんなことも分からへんのかいみたいなことをもう丁寧に教えてくれる、
サポートセンターはすごいですね。カモンタツオのカモンカモンカモン。さあメールもいただいておりますね。平塚のわらびもちさん、いつもありがとうございます。桜が描かれた綺麗な赤いカバーは書店でもひときわ目立っていました。まあ熱中ラジオ買ってくれたんですね。読み進むうちに話に引き込まれ、一晩で読み終えました。丘の上のきらぼしというタイトルが本当にぴったりなお話だと思いました。ラジオ番組がたくさんの芸能人を育てたということも全く知りませんでした。放浪編では新潟から東京に戻り、上野発の夜行列車で北を目指す部分に感動しました。愛情深く素晴らしいご両親のお話を読み、親として自分の足らない部分を気づかされました。人情に熱い志を持つ鴨さんにはこれからもたくさんの勇気出会いが待ってると思います。読み終えて私ももっと積極的に生きてみようかなと思いました。また本を書いてくださいね。続編の出版を楽しみに待っています。ありがとうございます。熱中ラジオ丘の上のきらぼし、年末に出ましたけども、もともと3年前に書きました丘の上のきらぼしに、新たに前書きと、後書きとで、作家の増山実、僕の高校の同級生の増山が解説を書いてくれまして、僕は本当弟子入りして波紋になって全国放浪してる時の様子を本当増山はすぐ横におったんでね、的確にそれを把握しているというか、僕とは全く違う記憶の回路で覚えてくれたやつを最後の解説に書いてくれて、ああなるほど面白いなと思いましたけども、増山っていうやつは、私はバッテラとかどう見ても山田くんっていうね、歌の作詞なんかもしてくれて、最初アホが見る豚のケツの歌詞も増山が持ってきよったんですよね。その時はアホが見る豚のケツじゃなくて、おったな武士そんなやつおったな武士で、おったな武士でもないやろ今時っていうので、僕はアホが見る豚のケツに、おサビにして、もともとこれはアホが見る豚のケツっていうのは大阪の子供たちが あれ見てみ、何アホが見る豚のケツっていうのを一世風靡してたんで、 今は言わんやろうけど言うのかな、なんか あれ見てみって何もないとこ指さして、何言ってた、アホが見る豚のケツと、これは絶対歌にした方がええなというので作ったのがアホが見る豚のケツなんですね。年末年始のライブでもリクエスト6位をいただいております。これもね、アホが見る豚のケツ、近年では2012年にテレビ東京のピラメキーノという、小学生対象の番組で、扱われまして、今の子供たちもそうそう僕らもそんなんやるやるっていうね、僕らが小学校の頃に、あ、なんやねん、イウエオとかいうやつとかですね、大阪城建てたんだ、誰かしてるか、豊臣秀吉やろ、違うや大工さんじゃいとかいう、もう僕らの小学校時代からも今からもう50年ぐらい前のことを歌ってるにもかかわらず、現代の小学生がそうそう僕らもやるやるっていう、まあ学校って大体そういう、まあ変わらんことをほぼ昔も今も子供たちは同じことをやって育ってるっていうことを確認したのが、アホが見る豚のケツやったんですけども、アレンジの新田さんにどんな風にしてほしいアレンジって言って、アホの坂田でお願いしますって言いました。コメディナンバーのアホの坂田という名曲があって、もうこれ僕ら小学校の時にもう本当面白い歌やな、タイトルアホの坂田ですよ。歌詞がまたね、またこれ今の時代文句あるんちゃうかな、アホはこうしたら治る、蚊取り線香を粉にしてそばに振りかけ食うたら治るとかいう、そんな歌詞でずっと、どんな歌詞やん、あかんよね、その蚊取り線香を粉にしてそばに振りかけたら、そんな思い出もあったりなんかします。カモンタツオのカモンカモンカモン